サポーターの熱気をダイレクトに感じるこのスタジアム、どんなゲームが繰り広げられるのか注目しましょう。この時間はアルビレックス新潟対川崎フロンターレ、こちらの一戦をお楽しみいただきます。現地のコンディションですが現在は曇り、予報によると後ほど雨ということで試合中の天気の変化もあるかもしれません。このゲームの解説は元日本代表ミッドフィルダー北澤剛さんです。北澤さん、どうぞよろしくお願いします。はい、よろしくお願いいたします。まずファーストハーフ見ていきましょう。アルビレックス新潟対川崎フロンターレ、エキシビションマッチをお届けしてまいります。このゲームの入り方は大事になりますよね、はい、立ち上がりでつまずくと後手に回ってしまいますからね。確実にプレーして自分たちのペースに持っていきたいですよね。そうですね。まずは立ち上がりですと呼んでいた丸山。川崎、今日は随分と展開の早いスタート、高い位置での積極的なプレーが目立っています。瀬川、スペースに出す、抜けてくる、フリーで受けた、スルーパスからのチャンスでしたがこれは決まりませんでした。飛び出し、そして最後のコントロールギリギリまで見てましたよね。堀米、新潟は前半まだシュートまで行けていません。裏へのスルーパス、高木、川崎はここクリアで難を逃れます。ジェジエウ、脇坂、堀米、縦へのボール、大南、ここは読んでいました。瀬川、勝負のシーン、さあ右へ預けて、脇坂、仕掛けるタイミングを図る、これ仕掛けるか、さあシュート、うまい飛び出しからのシュートだったんですがこれは決まりませんでした。足元ではなくてやはりこう少しスペースに出していくボールがね非常に効果的ですよね。いきましょう。アルビレックス新潟対川崎フロンターレ、エキシビションマッチをお届けしてまいります。このゲームの入り方は大事になりますよね、はい、立ち上がりでつまずくと後手に回ってしまいますからね。確実にプレーして自分たちのペースに持っていきたいですよね。そうですね。まずは立ち上がりですと呼んでいた丸山。川崎、今日は随分と展開の早いスタート、高い位置での積極的なプレーが目立っています。瀬川、スペースに出す、抜けてくる、フリーで受けた、スルーパスからのチャンスでしたがこれは決まりませんでした。飛び出し、そして最後のコントロールギリギリまで見てましたよね。堀米、新潟は前半まだシュートまで行けていません。裏へのスルーパス、高木、川崎はここクリアで難を逃れます。ジェジエウ、脇坂、堀米、縦へのボール、
大南、ここは読んでいました。瀬川、勝負のシーン、さあ右へ預けて脇坂、仕掛けるタイミングを図る。これ仕掛けるか、さあシュート、うまい飛び出しからのシュートだったんですが、これは決まりませんでした。足元ではなくて、やはりこう少しスペースに出していくボールがね、非常に効果的ですよね。堀米、新潟は前半まだシュートまで行けていません。裏へのスルーパス、高木、川崎はここクリアで難を逃れます。ジェジエウ、脇坂、堀米、縦へのボール、大南、ここは読んでいました。瀬川、勝負のシーン、さあ右へ預けて脇坂、仕掛けるタイミングを図る。これ仕掛けるか、さあシュート、うまい飛び出しからのシュートだったんですが、これは決まりませんでした。足元ではなくて、やはりこう少しスペースに出していくボールがね、非常に効果的ですよね。勝負のシーン、さあ右へ預けて脇坂、仕掛けるタイミングを図る。これ仕掛けるか、さあシュート、うまい飛び出しからのシュートだったんですが、これは決まりませんでした。足元ではなくて、やはりこう少しスペースに出していくボールがね、非常に効果的ですよね。大きく前線へ、前半終了です。15分間のブレーク。